ダメって言われそうに。いや、やってみよう。意外にさ、綺麗な方が気になって。痛くないから。痛くないから。待ってるわ。チェックアウト10って書いてくる。巻か上。巻かうで。炭でいいんだね。巻きだろ。何てんの巻きで。せーの、巻き。せーの、塩。これはお前、塩は鍵。塩だよ、塩。せーの、塩。つまめいろ。先輩のくせにそれがストレートって髪の毛いかんだよお前。なんでねえだろ。おでこすごい広く見える。いねえだろ。これで大人と4人車2台で移動ですよ。最初にお金払ってお決めですか。一回順番で払ってらっしゃるんで、はい、わかりました。カフェのだね。そりゃそうでしょ。一回僕も来た。バッドムード。君、腹立つ。